どうも皆さん、元気ですか？アリアちゃん、ようこそ、アリアちゃんです。そして、ぜひもちろん、王様ランキングの続き、一緒にチェックして続けましょう。そして、ぜひぜひ、今日、一緒に、エピソード10、ぜひ一緒にチェックしてみましょう。3、2、1、本当に、本当に、どんなエピソードでも、すごい面白いね。どんな感じになろう。気になる。どうも。見に来た？ソニックも？あ。今回はぼっちとかげのエピソード。おお。これ選んだの？ほほい。県内？じゃない？かげちゃん。インチキ、インチキ、新しい言葉。え？ほったり？何この顔？大丈夫、大丈夫でしょ？だってこの剣というかこのものあるでしょ。なんかこのスポーツで名前忘れたけど、剣じゃなくてなんかこんな感じあるでしょ。そう、針みたいな剣あるでしょ。まあもっと長いけどね。あー、なんか嫌なやつら来たね。あー、そういう時にすごくボコボコに来たね。いは？へ？それ、で、オーマイガード。デスパさん？でしょ。影ちゃん、私の心の声言う前に言っとるみたいな感じだね。さっきのパンチすごかったけどね。子供を殴った地獄に行け。あ、それはもう地獄みたいなもんだけど、この場所ね。はい。何の修行してた？本当に気になります。なんで笑ってる？なんでニヤニヤしてるの？
笑ってるね。どういうこと？どうやって？はあ？なんだ？おお、どういうこと？は？ノーシント？マジか？影ちゃんかわいい。ほう？なんか気に、うん、ファイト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 。はっ、おう。避けるだけじゃない、攻撃もしてるね。そして、ギター。おお。影ちゃんかわいい。おお。なんか殺すんじゃない、気絶させるのは修行してたね。さすがデスパさん。痛そうだけどね。ですね、ですね、わかるね。ほう。すごい、それすごいでしょ。難しいけどね。それ最高でしょ。おー、すげえ。このボチ光ってる目なんか怖そうだったね。面白い意味だけど。でもどうやって通じるの本当に。だってこのなんか手言語みたいな感じ話せないでしょ。どうやって通じるの？今でも気になる。最初からえらいえらい。はい。見てみたい？ああ、試験の時間かな？この免許。じゃない？何かかこらんでる。はあ？なぜみんなここに？はあ？どういうこと？演技？どういう、ちょっと待って。
嬉しい。ああ、そういう意味で、ああ、演技だった。へえ。ダンスを覚えば朝気になるじゃないですか。いつまた教えたの？おお、修行したね。この蛇好き。先生でしたね、やっぱり。あ、いい人か。どうやってそれ全部知ってるの？どこから？なんかデスパさんってこんなにすごい修行できるけど自分であまりできないな感じ、なぜ？不思議でしょ。ああ、こっちを動くって、ああ、あ、そっか。おう、怖いって当たり前ね。こんな感じになったし。泣かないで。泣かないで。私も泣こう。彼ら泣いてる時に私も泣きそうになってる、それやばいね。おいし、それ危ないよ、危ない危ない。なんじゃこりゃ。あ、え、うう、誰？誰だったの？ああ、また新しいキャラクター出てくる気がする。
すごいね。なんか本当に面白い、めっちゃ面白いこのアニメ。なんか普通な感じで、なんかまあまあな感じで面白い。なんかそんなに面白くないエピソードとかないよ。本当にどのエピソード面白いし、続きどんどん気になってるし、どんどん気になるし、すごく気になる。 はい、すごく良かった。なんかぼっち、まあ、また完全に彼の修行を習ったことに見てなかったけど、でも強くなったし、なんか、まあ試合とかもなったらできるし、なんか避けるだけじゃなくて攻撃もできるようになったし、それすごい、まあ影ちゃんのと同じく私も嬉しいし、皆さんそう思うだから、ぜひコメント待ってます。どう思いますか、このエピソードのこと。そしてこれからも一緒に見ましょうね。そしてこのレクションよかったら、グッドボタンのシェアとチャンネル登録もぜひお願いしますね。バイバイ。